こがかの名高いパエトーンの住みかってわけだな。おまけにマジでビデオ屋を経営してるとは。そういやルーシーのやつ、おしとやらが出てる映画のためだけにわざわざ新エリートまでひとっ走りしてたっけな。シーザーはあんまり新エリートには来ないの？一応ここで商売するように臨時通行許可証は取得したぜ。けど俺様はあんまり来ねえかな。生まれも育ちも郊外だし、自由にかっ飛ばせる田舎の方が性に合ったら。シーザー、せっかくだし今日は街をブラブラしてみない？私がガイドしちゃうよ。データのコピーにはまだ時間がかかるから、その間暇だしね。わかった、ここじゃお前が大将だからな。
は見たし、喉も潤した。次はどこへ行きゃいいんだ？まだ時間はあるし、この辺りをちょっとお散歩してかない？ルミナスクエアにはまだまだ面白いお店があるんだ。気になるのがあったらいつでも寄っていいから。よっしゃ、そうすっか。市民の皆さん、凶悪犯が逃亡しています。道の脇に寄ってください。ああ、あの野郎、目つきがイカれてやがら。今追いかけてる連中じゃ相手になんねえぞ。リン、ちょっくら行ってくる。お前はついてくるんじゃねえぞ。おう、リン、お前か。チーザー、どこまで行っちゃったの？大丈夫？大丈夫に決まってんだろ。あの野郎なら捕まえた。忘れたか？俺様はライトより強えんだぜ。にしても、俺様がエーテリアスとやり合ってた時とは随分反応が違うじゃないか。エーテリアスより人間の方が危ない時だってあるんだからね。お前もそういうこと言うのか？親父みてえだぜ。それはそうと、まださっきのとこにいるか？路地裏で追いかけっこしてたせいでプチ迷子でさ、すぐそっちに行くからちょっと待っててくれよ。ん？おい、リン、聞こえてるか？
プロキシー、ぼちぼちデータのコピーとやらは終わっただろう。暗くなってきたし、郊外に戻ろうぜ。今日はいろいろ見れて楽しかったよ。さすがは新エリートってとこだな。どこもかしこも穴熊市場と同じくらいにぎわってやがる。ああ、旧油田エリアで最大の市場のことな。これだけ目新しくて面白いもんだらけなら、郊外から移住してってやつがいるのも納得だぜ。シーザーはそう思ったことないの？あんたたちの実力なら市民 ID なんてすぐ取れると思うけどな。俺様が？確かに考えたことはなかったな。今日来てみて、やっぱ自分の居場所は郊外だなって思ったくらいだしよ。ああ、やっぱリンだったか。久しぶりだな。しばらく留守にするって張り紙は見てたが、こんなに長く店を開けるとは思わなかったぞ。チョップ大将があんたを見かけたっていうもんだから、様子を見に来たんだよ。どうだ、元気でやってんのか。気にかけてくれてありがとう、エンザおじさん。私もお兄ちゃんも元気でやってるよ。ここ何日かは友達のとこに遊びに行ってたんだ。ボッソーさん、俺様がその友達さ。リンとアキラをちゃんともてなしてやってるぜ。気持ちのいいお友達だな。俺たちご近所としても一安心ってもんだ。何かありゃいつでもうちの店に寄ってくれよな。それじゃ。プロキシー、今のおっさんがご近所か？結構仲いいんだな。都会じゃ人と人の関係が希薄だって誰かが言ってた気がするけどよ、今日見た限りじゃそんな風でもなさそうだ。さっき町に住みたくねえのかって聞かれたけどよ、俺様の馴染みはみんな郊外にいるから離れたくねえってのが本音だったのかもな。ま、そいつらをこれからも守ってくんなら今の体たらくじゃ到底ダメだって話なんだが。シーザー、それって覇者になりたいって話のこと？ああ、プロキシー、実はここ数日ずっと考えてた。俺様はガキの頃からツール・ド・インフェルノの伝説を聞いて育ったんだ。何のために覇者になりてえんだと聞かれたら、迷わず自分が最強だって証明するためだと答えたさ。けど覇者ってのは単純な強さだけのもんじゃねえって気づいちまったんだ。ポンペイのおっさんは黙ってりゃしらを切れた手下の悪事をわざわざ自分でばらした上、手打ちまで持っていきやがった。その上カリドーンのことブレイズウッドの問題まで片付けてな。あいつがここ半年姿を見せなかったのも他のエリアとの交渉のためだったってのに。そのことを俺様が知ったのはほんの数日前だ。そんな可能性があったことも選択肢があることも知らなかった。ルートの条件を提示された時だってルーシーは俺らだけじゃなく旧油田エリアにとってどうなのかってとこまで頭が回ってたろ。俺様はどうだ、ルーシーに説明されるまでちんぷんかんぷんだった。それに母さんも生存と仁義の板挟みになりながら町長としての責務を全うしようとしてたんじゃねえか。あいつらに比べたら俺様は周回遅れのドンケツさ。そういう気づきが成長の第一歩ってね。それにシーザーにはシーザーの強みがあるんだから。フォローで荷物を見つけた時も怒ったりしないでまずはカーサさんに持ってけって言ったでしょ。あの時点では私たちみんながカーサさんを疑ってた。でもシーザーだけは町の人たちのことを第一に考えてたんでしょ。だってあのままじゃ荷物は侵食されちゃってたもん。何言ってんだ、なも誰だってそうするだろうが。俺様のメンツや意地よりもみんなが飯にありつけることの方が
よっぽど大事だぜ。けどお前にそう言ってもらえて、なんだか急に気が楽になってきた感じがすんぜ。俺様はバカだけどよ、一度決めた目標は何が何でもずらさねえんだ。イノシシみてえな、あいつらに追いつけるようせいぜい努力するさ。それに俺様には頼もしい仲間がこれでもかといるしな。よっしゃ、今はツール・ド・インフェルノのことだけ考えるぜ。ポンペイのおっさんなら相手に不足はねえって分かったんだ。どっちが上かはレースで勝負をつけてやる。ポンペイの親分、これ新しいルート割り当てのリストです。親分に言われた通り、新規開拓した輸送ルートの何本かはカリドーンの子に振っておきましたよ。そこに置いておけ。親分、あの新規ルートを開くのには結構骨を折ってた気がするんですけど、いいんですか連中にあげちゃって。モルスの野郎が小賢しい真似をしなければ不要な手間ではあったかもしれんな。ところで奴はこの剣をあいつ自身の独断専行だと言っていたが、ルシウス、貴様はどう思う？そりゃ親分、モルスだってまああれでチームの利益を考えての行動だったわけで。答えになっとらんな。俺の気のせいか、貴様はこの件にあまり動じていないと見える。勝利に貪欲であることは必ずしも悪ではない。だが俺たちは覇者なのだ。仁義に照らして超えてはならん一線がある。走り屋連盟が強固であることは油田の安全にとって必要なこと。それを無視して利益などというものはない。身内同士でごたついている隙を誰かにつけ込まれんとも限らんだろう。それと貴様、ここのところ随分都市の企業と年頃にやっているみたいだな。お親分、そんな言い方はないですよ。採油プラント用に手配した防護服に問題があったんですって。どうにかする必要に迫られてのことで。そうだといいがな。ルシウス、貴様は頭が回り野心もあるが、目先の利益を焦りすぎる。賢さにあぐらをかいて道を誤るなよ。はい親分。この書類の束には終わりというものがない。近頃はいつにも増して疲れやすいが、俺も年には逆らえないということか。またまた、近頃はツールドインフェルノのことにかかりきりですからね。そっちに気を持っていかれてるんですよ。それもそうだ。あのシーザーって小娘はなかなか面白いが、まだ俺も取って代わらせてやるつもりはないからな。ですが親分、もうそろそろ働きすぎもほどほどにしてもらわないと。なんたって最高に盛り上がるイベントが控えてるのにガス欠になられちゃ困りますから。